はい、こんにちは。発酵調味料教室の早川です。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。このチャンネルではですね、発酵食などの食に関する知識とか、あとは食と健康、そういったことをテーマにいろんなことを、お話しさせていただいておりまして、で、最近ですね、メンバーシップっていう YouTube のですね、そういったものも始めてですね、発酵食についてより詳しく知りたい方とか、あとはですね、視聴者の方同士でいろいろコミュニケーションを取っていただいたりとかですね、そういったことができるように、メンバーシップっていうのも始めておりますので、もしよければ、概要欄の方から登録していただけると嬉しいです。ということで今日はですね、ちょっと備蓄の話をですねしようかなと思っていまして、備蓄の話をするっていうよりかは食料の備蓄って、災害時とか、そういったことのためにしている方って多いと思うんですけれども、その、備蓄していく食料に関してもやっぱりですね、なるべく体に、悪い影響がないものっていうのを選んでいきたいなといったところで、前回ですね、お子様とかに、あげるお菓子とかについて、大人も食べるかもしれないんですけれども、そういったですね、お菓子に関して、なるべく添加物を避けたものを選びましょうというところをですねお話ししまして、いろんなお菓子をお見せしてですね、こういった、特に日本の大手のメーカーさんが作られているお菓子っていうのはすごくたくさん添加物が入っていて、でそれが将来的にとか悪影響を与える可能性もすごく考えられるし、あとは短期的に言ってもですね、やっぱりこの化学調味料なんかがいっぱい入っちゃっていると味覚に影響があったりとか、舌がピリピリしちゃったりとか、そういったことが悪影響として十分に考えられるというか、実際にあり得ることなので、なるべくそれを避けていきたいといったところで、それをそのお菓子とか普段食べる食事だけじゃなくって、その災害時の備蓄に関する食品に対しても少しですね考えていきたいなといったところがあるので、そういったところをですね、それでこういったものがいいですよっていうのをちょっとご紹介しようかなと思って、動画を撮っています。で、災害時の備蓄なんですけれども、やっぱりですね、日本はすごく地震が多い国なので、地震が起きて、何かしらその食料がなかなか手元に届かないっていう状態にですね、状況になるっていう可能性はやっぱりどの地域に住んでいても、あり得ることだと思うんですよね。都会に住んでいても田舎に住んでいても、もちろん山の近くとか、例えば海の近くとかですね、に住んでいたら土砂崩れが来て、もうなんていうんですかね、食料が運んでこれない状況になるとか、あとは津波が来てですね流されてしまうとか、いろんな状況が考えられるわけですし、あと都会に住んでいたとしてもですね、なんかマンションの高いところに住んでいたら、なんかエレベーターが止まって電気が止まってとか下に降りれないとかですね、いろんな状況が想定できるかと思いますので、そういった地震とか大雨とかですね、そういった自然災害に、もし遭ってしまった時に、ちゃんと自分たちがですね、もちろんちゃんとですねそういった時に国が対応してくれて、いろんな食料をですね配給してくれるってことがあるとは思うんですけれども、それが、届くまでの間って結構すぐに届くっていうわけじゃなくって、やっぱり3日とか4日とか、1週間とかですね、1週間ぐらい災害にあってどこか今閉じ込められるような状態になってしまってから、1週間ぐらい経たないと食料の配給が来ないっていうこともやっぱりあるわけなんですよね。なのでそういった時に、対しての自分なりのですね備えとして、やっぱり食料の備蓄、やっぱり3日分から1週間分ぐらいは用意しておくと安心かなといったところがあると思います。
でさらにですね、やっぱりその自然災害っていうのはいつ起きるかわからないですし、あとは今はまたそれとはちょっと別なんですけれども、やっぱりですね、この食糧危機が来るみたいなことも、あちこちで言われていますよね。戦争がどこかの国で起きていることによって、いろんな物資が足りなくなって最終的に日本も、その煽りを受けて食糧危機になるとかですね、そういったことも言われています。で、実際ですね、本当に食糧危機なんてことがあるのかって言ったらですね、なかなかちょっと考えにくいかなっていうところもあると思うんですけれども、短期的に例えばですね、もう1年間ぐらいとかもう5年間ぐらいとかずっともう本当に食料が足りなくってどんどん滅びていくみたいな、そういったことはないとは思うんですけれども、やっぱり何かその日本以外の国で何かトラブルとかですね、問題とかが起こった場合に短期的に本当に3日間とか1週間とか、特にそれは都会にお住まいの方の場合特にあり得るのかなと思うんですけれども、本当に短期的に食料が回らなくなってですね、流通が回らなくなって、それによってスーパーとかに行っても全然食料が売っていないっていう状態になるっていう可能性はあると思うんですよね。それが3日ぐらいで改善されるのか、1週間ぐらいだったら改善されるのかはわからないんですけども、ちょっとそういう状態になるっていう可能性も今の世界情勢的に考えるとすごく可能性としてはあるんじゃないかなというふうに思うんですね。ここ1年、来年再来年とかですね、そういった近い、時期にですね、そういったことが起こるっていう可能性も非常に高いかなというふうには思っているので、そういったことも含めて自然災害とか何かしらの食糧危機ですね、そういったことが起こった時のためにやっぱり備蓄っていうのは必要じゃないかなと思います。個々にですね、もちろんですね、その災害が起きた時に自分が家にいなかったらあんまり意味がないかなっていうところもあるかもしれないんですけども、家にいる場合とか家に帰れる状態だった場合っていうのに、というところで、家にある程度ですね、1週間分ぐらい自分とか自分の家族分ぐらいが生き延びられる、食べることに困らないようなものを備蓄していくっていうのはすごく必要かなと思っています。というところでですね、じゃあどういうものを備蓄していったらいいのかなんですけれども、基本的なところはですねあると思うんですが、もちろんまずは水ですよね。こういった水を、私はこういう、お水をですねちょっと10本ぐらいは用意しているんですけれども、で普通のミネラルウォーターでいいと思うんですが、でこういった水もですねやっぱり賞味期限っていうのがあるので、これは、2023年9月なんですけども、この賞味期限をちょっと考えながらちょっと使ったりまた補充したりっていうことである程度こういった水っていうのはですね、10本ぐらいは置く場所が、ない方はちょっと困るかもしれないんですけど置いておくといいと思いますし、あとは水を汲めるようなタンクですね、そういったものも空の状態でもいいので、倉庫とかがある方は置いておくと安心かなと思います。水をもらいに行く時用ですね、そういったものも、置いておくといいと思います。基本まずやっぱり水は非常に重要なので、水を準備しておくということと、それ以外の食べ物なんですけれども、でまずはやっぱりこういった缶詰ですよね。缶詰っていうのはすごく賞味期限長いので、これ2024年の3月とかですよね。これだいぶ前に買ったんですけども、1年ぐらい前に買ったんだけれども、それぐらいの、賞味期限があるので、これ基本ですよね。缶詰は基本だと思います。でただここで缶詰だったら何でもいいのかっていうと、やっぱりですね、せっかく普段から食事に
康に気をつけているっていう方であれば、やっぱりそういった備蓄、災害時の備蓄の食品に関してもですね、缶詰に関してもなるべくこの無添加的なものですね、これはただ単に食塩無添加って書いてあるだけなんですけれども、そういったものを選んでいきたいというところがあるかと思います。で、これはスイートコーンなんですけれども、一応ですね、原材料名のところをちゃんと見て、スイートコーン遺伝子組み換えではないというものですね。原料はそれだけです。だからコーンしか入ってないんですよね。で、食塩が入っていませんというものを購入しています。で、これスイートコーンって言ってもいろいろ種類があって、食塩が入っているやつもあるんですよ。で、これは食塩が入っていないタイプなので、そういった塩っていうところまで気にする方は結構いいんじゃないかなというふうに思います。で、ちょっと他の缶詰ちょっと用意が今ないんですけれども、いろいろありますよね。サバ缶とかお肉とか魚とかが入っているような、佃煮みたいなやつとかもいろんな種類の缶詰って売られていると思うんですけども、やっぱりそこには化学調味料だったりとか、保存料とか、添加物がいろいろ入っているものが多いんですよね。なのでなるべく原料シンプルなものっていうのを選んでいただくといいんじゃないかなと思います。で、あとは最近ないと思うんですけど、缶切りがないと開けれないやつとかはちょっとナンセンスなので、こういうふうに開けれるやつがいいかなと思います。はい、そしてですね、実際にここにちょっといっぱい並べてみているんですが、私が今備蓄しているものです。特にこの商品がいいですよとかそういう話じゃないんですけど、たまたま、私がこの備蓄している、商品でこれ選んで買ったもので、これいいなっていうのを買ったやつがあるので、ちょっとご紹介しようと思うんですけども、これがですね、このうちの屋さんっていうところのやつを買ったんですが、やっぱりですね、こういう常温保存しておけるような、災害時的なもの、パウチになっているやつですね。こういうパウチに入っているような、こういった、もう調理済みのものですね。調理済みのものっていうのをいっぱい売っているんですが、やはりそういったものってすっごい添加物が多いんですよ。そういうものが多いんですけども、こちらの、うちパックっていうものはですね、一応その保存料とか着色料とか、あとこのアミノ酸系調味料が無添加と書いてあります。アミノ酸系調味料っていうのは、いわゆる化学調味料ですね。そういったものが無添加ですよっていうふうに、書いてありますので、無添加を謳っているといったところですね。で、常温保存で1年7ヶ月持ちますよというところになっています。やっぱりこういったパウチ系のもので保存料とか着色料とか化学調味料が無添加っていうのは結構少ないんですよね。なのでやっぱり選んで買うっていうことが重要になってくるかなと思います。そうですね。ここに書いてありますけども、別に保存食っていうか日常的な食べ物として買って食べるってこともできますし、あと海外旅行とかにもですね使えるんですよ。海外に行った時に日本食が食べたいみたいな時とかにも持ってってもいいですし、あとはなんていうんですかね、お子さんがまだ高校じゃないか大学生とかで一人暮らしを始めてなかなか外自炊ができない、特に男のお子さんとかですねいう場合にこういったものを送ってあげるとかですね、そういった、使い方もできますよというものになっています。で、じゃあどういうものがあるかっていうと、本当にこの調理済みでもうこのまま食べれるんですよ。本当にもちろん電子レンジとか湯煎とかで加熱しても美味しいんですけども、何もない時でもこのまま封を開ければ美味しく食べれるというものなんですね。そういったところが災害時とかにすごく便利ですし、私が選んでいるポイントとしてすごくいいのはやっぱり添加物がほとんど使われていないといったところですね。で、これ見るとこれは鮭の塩焼きなんですよね。で、原材料名は鮭と食塩
以上なんですよ。こう裏ですね、こう書いてあります。こんなのって普通スーパーとかには絶対売ってない感じですよね。本当に鮭塩で焼いただけなんですよ。素晴らしいですよね。あとはこうサバの味噌煮なんていうのもありまして、これはですね、原材料を見てみると、サバがもちろん原材料なんですが、味付けは醤油、砂糖、生姜、白味噌、八丁味噌、みりん、酒以上です。本当に通常のサバの味噌煮を家庭で作る時に使う調味料しか入ってないんですよ。こんな感じですね。すごくいいですよね。でしかもこの白味噌と八丁味噌も使っているっていうところが結構ですね、いいなって思うところなんですけれども、これ兵庫県西宮市の会社なんですね。こんな感じでなかなか本当にねないんですよ。こういうパウチとか、いわゆるそのなんかレトルト食品みたいなものでその添加物が一切入ってないってもなかなかないので非常にいいですね。で魚だけじゃなくって、ハンバーグとかそういったものもあります。これもですね、豆腐入りの煮込みハンバーグっていうものなんですけれども、原材料名は、ハンバーグと、そのソースですねでちょっと分かれていて、牛肉、豚肉、豆腐、玉ねぎ、卵というのがハンバーグに使われていて、でソースはトマトペースト、トマトピューレ、醤油、砂糖、豆腐用凝固剤以上ですね。なのでもう凝固剤、豆腐の凝固をするやつ以外は入ってないといったところで、これもすごくいいです。もう今すぐ食べたくなるような感じですね。でこれなんでこんなに持つかっていうとですね、この高温で加熱じゃない高温で加圧殺菌してるんですよね。120度で、加圧して殺菌してるので、そういう技術があって、それによってこうやってパウチングして、それで長期間保存できるよというものになっています。もう本当いろんな種類あるんですよ。タンドリーチキンっていうのもあるし、これも本当にですね、タンドリーチキンは鶏肉と小麦粉、トマトケチャップ、醤油、カレー粉、ヨーグルト、食塩、ブラックペッパー以上みたいな感じですね。あとは照り焼きチキンとかもあります。もうちゃんとみりんとかね、醤油とかで味付けしてあるんですよ。こっちは豚の角煮ですね。豚の角煮、これも豚肉、玉ねぎ、生姜、醤油、砂糖、みりん、酒以上ですね。っていうですね、もうとにかくこういろんな種類があるんですけど、本当素晴らしいんですよ。ちょっと良すぎてもうすごい紹介したくてしょうがないみたいな感じなんですけど、他にもいろいろあって、こうサラダチキンとかもね、これも同じメーカーでしたね。サラダチキンとかっていうのもありますし、もうこれサラダチキンもちゃんとこうやって無添加って書いてありますよね。原料は鶏肉国産食塩以上なんです。でこういうサラダチキンとかってよくコンビニに売ってると思うんですけども、コンビニのサラダチキンはもういろいろ入ってますので注意が必要ですね。こういったちゃんと裏を見ていただいて、変な化学調味料とかが、変なって言ったらあれですけど、化学調味料とかが入ってないっていうのですね。あとこの無添加の中のその何が無添加っていうので、この増粘剤が入ってないっていうのもいいですよね。増粘剤って結構使われているんですよ。それも入ってないっていうのがすごい素晴らしいです。サラダチキンばっかりね、こっちの袋なんかこういうちょっとこんな感じの袋に入ってくるんですけど、こっちはすごいサラダチキンだらけでした。なんかあんまり考えずに買っちゃって、こっちサラダチキンしか入ってない。そういう感じで、こういうこの袋、私の場合はこれドサッと、あとこっちのいろんな種類のドサっていうのと、2袋
買ってます。うちの場合は小さい息子と2人なので、全然十分1週間以上分ある感じになっているんですけれども、そういったものを、準備しています。でこれも一応ですね、賞味期限が、買った時から1年半ぐらいあるんですけども、これは例えば2023年の6月までの期限なので、ちょっと近づいてきたらちゃんとですね、袋とかにも書いておいて、近づいてきたら普通に食べて、また新しく購入するっていう風にサイクルですね、ちゃんと無駄にしないように、使っていこうかなと思っています。あとはですね、で今おかず肉魚系ばっかりだったんですけど、基本的にやっぱりタンパク質っていうのを取らなきゃいけないので、災害時もタンパク質を重視して購入しています。もう野菜とかはどうしてもなかなかもちろんドライにしているやつとかで野菜とかを用意しておくっていうことも重要なんですけれども、野菜とかはですね、最悪ビタミン C のサプリとかで補えることができるので、やっぱり肉魚系を重きを置いて準備していますね。であとはやっぱりそのエネルギーもっと必要なので、炭水化物っていうのも必要になってくるので、ご飯系ですね、ご飯系っていうのも用意しています。でご飯系はやっぱりですね、これちょっとまた違うメーカーさんのやつですね。これは大西って書いてありますけど、微細食品っていうところ、宮城のところですね、宮城県の、ところのやつだったんですけれども、ですね、でこれは、赤飯なんですけれども、アルファ米ですよね。アルファ米って、よくこれ登山とか富士山みたいな高い山に登る方はご存知だと思うんですけれども、要は炊かなくてもいいっていうか、熱源がなくても食べれるものなんですね。熱源というか、お湯は必要なんですけれども、その炊かなくてもいい、アルファ米というですね、米をもうこう炊いてあって、それを急速乾燥させてあるっていうのが、アルファ米ってやつなんですけれども、できればお湯を注ぐといいんですけれども、災害時どうしてもその熱源がない、お湯がないっていう場合でも、このお水を注げば、ちょっとこれ書いてあるんですけども、お水を注げば食べれますよっていうお米なんですよね。なので本当に何もなくてお水しかないっていう場合にも、ちゃんとご飯が食べれるっていうのが、アルファ米というものなんですけれども、そのアルファ米ですよね。アルファ米の、赤飯です。赤飯だから水とかお湯とかをこれビーって破ってですね、入れるだけで、ちょっとしばらく置いておくんですけども、水の場合は結構時間がかかって、水入れてから1時間ぐらいずっとこうチャックして置いておかなきゃいけないんですけども、そうすると普通のご飯として食べれるわけなんですよね。なので、災害時とかはとても重宝するものです。で、こういったものもですね、赤飯で、入っているものは原材料名ですね。赤飯、赤飯はもち米と、小豆ですね。とささげ液です。もち米は国産となっていまして、で食塩が顆粒食塩なんですよね。そういったものが入っているということになります。原料はシンプルですよね、非常に。はい、で、これの、白米白飯もあります。これはアルファ米で、もちろん、原料はうるち米だけですね。これは結構長持ちするんですよ。2027年の6月まで持つので、かなり持ちますね。これも1年ぐらい前に買ったんですけれども、4年ぐらい賞味期限があるかなっていう感じですよね。なので、ずっと置いといても何かあった時のために、使えるというものになります。で、同じメーカーさんでおかゆとかもありますね。白がゆ。これも顆粒食塩がちょっと入っている、ちょっと味がついてる感じですね。
で梅がゆっていうのもあります。でちょっとこういう梅がゆとかみたいな味がある感じになってくると、どうしてもですねやっぱり少し保存料的なものとか味をつける、美味しく食べれるための酸味料だったり増粘剤とかですね、加工でんぷんなんですけども、そういったものがどうしてもちょっと入ってきてしまいます。こういったものもあります。やっぱり、ご飯もですね白米ばっかりだとちょっと飽きちゃったりとかっていう場合は、こういう赤飯とか、あとは若干ちょっとこういう味が入っているようなものですねが、あるといいですね。このおかゆ系のものとか、さっきの赤飯とかは、小豆も入っているし、あと食塩が少し入っているので、その分ちょっと塩分を取れるっていうところもありますので、ただの白いご飯よりも、そういった味がついているものを選んでいただくといいかなというところはあります。ただやっぱりどうしてもたくさん味がついていると、いろんな化学調味料とか添加物が入ってくるっていう場合があるので、そこは注意ですね。同じメーカーさんなんですけれども、どうしてもこういう感じの松茸ご飯とか、なんかわかめご飯とかこういうのもあるんですけど、ご飯系いっぱいあるんですけども、これになるとですねちょっとどうしても、添加物でいくと、酸化防止剤、ビタミン E、香料、酸味料っていうのが入ってきてしまっていますという感じですね。このスラッシュ原材料名のですね、このちょっと見にくいかもしれないですけど、スラッシュ以降が添加物です。その前が、原料なんですね。なんで原料は、うるち米と、乾燥具材ですね。これは、松茸ご飯のその乾燥させたいろんな食材が入っていて、人参とかごぼうとか油揚げとか、そういった、松茸とかですね、いろいろ入っているんですが、その辺は原材料ですよと。あと醤油とかですね、鰹節とかも入っていて、でそれ以外のスラッシュ以降のやっぱり酸化防止剤とか香料、酸味料、そういったものっていうのが添加物ということになります。でちょっと注意したいのが、この原料の中に入っている、これちょっとまた全然今備蓄の話と関係ない話にどんどんずれちゃってるんですけど、この原材料のとこに書いてあるんですけれども、この酵母エキスとかっていうのがあるんですよね。この昆布エキスとかですね、いわゆる酵母エキスというものって結構ですねよく使用されているんですけども、これも一応添加物っていう分類にはなってないんだけれども、添加物と同じようなものということが言えますので、酵母エキスとかもちょっと注意が必要ですよね。なので、同じようなこのアルファ米での備蓄用のご飯なんですけども、やっぱりこういった味がついたものになってくる、いろいろあるんですけれどもね、ドライカレーとかいろいろあるんですけども、こういったものは結構いろいろ入ってます。こっちのドライカレーなんかは調味料アミノ酸などっていう化学調味料入ってますし、微硫酸化ケイ素、リン酸カルシウム、香料、トレハロース、酸化防止剤っていうのが、入ってますので、これ結構やばいですね。結構いっぱい入ってます。なんですけども、一応ですね、そういったものも、ちょっと準備してみていてですね、災害時なので、災害時用なので、どうしてもですね、長引いちゃった場合は、少し味があるもの欲しいなっていう風になるかもしれないので、その辺はですね、どこで折り合いをつけるかといったところにはなってくるんですが、例えばさっきの同じような味がついてる系のご飯でもさっきのこのわかめご飯ぐらいだとそんなに入ってないんですよ。これは、添加物は化学調味料だけです。なんですけど、こっちになるとなんていうんですかね、そのケイ素とかリン酸カルシウムとかちょっとですねきついものが入っているので、その辺ちょっとですねこの裏の表示見て、これわーっていっぱい入ってるなーって分かりますよね。こっち見ると1個だけみたいな、化学調味料だけですね、添加物は。
なんでその辺の、見比べとかももしできたらして、なるべく添加物少ないもの、このでいっぱいバーって入ってるやつよりもなるべく少ないものっていうのを見比べて選ぶことができるといいんじゃないかなというふうに思います。はい、ということでですね、やっぱりその災害時になった時はそれどころじゃないので、そんなこと気にしていられないと思うんですけども、もしカップラーメンしかなければカップラーメンを食べるしかない、それしか生き延びる道がないってなったら、もちろんですねそういったものもありがたくいただくっていう必要があると思うんですけれども、そうじゃない通常の時にですね、なるべく添加物とかそういったものを避けて健康な食事をしたいと思っているっていう方はですね、ぜひ災害時の備蓄に関してもですね、こういった、保存料とかが無添加ですよといったものをですね選んでいただくといいんじゃないかなというふうに思います。やっぱり食糧危機ってすごい今煽られていますけれども、必ずどこかのタイミングで、そういったことがその規模が大きい小さいにかかわらず起きるってことは間違いなくあるとは思うので、それに対するですね備えっていうのをしておくと、心が安定するというか安心できるというか、そういったことにもつながると思いますので、もちろん起きなければ起きないのがに越したことはないんですけど、災害とかもやっぱりそれに対して備えをしておくっていうだけでも普段のその心の持ちようとかですね、そのニュースとかですごいなんていうんですかね、大変なことが起きますみたいな、ことを言って、危険ですとか危ないですとか言っている、ニュースとかを見ちゃって、どうしようってちょっと不安になる気持ちをですね少しでも和らげるっていう、目的も、あるかと思いますので、そういったことも含めてですね、いろんなものを準備しておくといいんじゃないかなというふうに思います。そういったこともですね有料にはなるんですけれども、メンバーシップの方に入っていただきますと、いろんなご質問とかにですねお答えすることが無制限でですねできますので、ぜひですね参加していただいて、メンバーさん同士のコミュニケーションとかも取っていただけるので、そういったことに活用していただけるといいかなというふうに思います。ということで、今回は以上となります。今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。